ゴルフネットワーク。今年も100ギリベストギリ選手権に挑戦する並木ちゃん、意外なところで合宿したみたいですよ。皆さんこんにちは、並木です。今回合宿に来ているのはこちら、なんと初上陸のフィリピンです。イエーイ。美味しい機内食を楽しみ、セブパシフィック航空の直行便でクラーク空港へ。そこから1時間ほどの場所にあるのが、フィリピンならではの美しい景観とタフなセッティングが楽しめるスービックインターナショナルゴルフクラブ。こちらの売りは総勢50名以上いるクラブ所属のキャディーさん。プレイヤー一人一人にそれぞれ専属キャディーがついて回れます。なんといってもキャディーさんがマンツーマンでついてくれるってなかなかないじゃないですか。なので日本では絶対味わえないし、このお姫様気分っていうのを今日は楽しんで味わっていきたいなと思います。あ、ちょっと飛びすぎかもしれないけど、大きいかも。でもナイス。ちょっとオーバーかなと思ったけど、やっぱこの辺の距離感がちょっとやっぱ広島だから難しいですね。そんな並木ちゃんに今年の意気込みを聞いてみました。砲台グリーンとかになると急に距離感出なくなるんですよ。でそういう意味でいろんなちょっと打ち方とかも増やしていけたら、もうちょっとスコアまとまるんじゃないかなって勝手に思ってるんですけど、どうでしょうか。この合宿の詳細は並木ちゃん公式 YouTube で。100ギリベストギリ選手権まだまだ募集中です。私も参加します。ぜひ皆さん一緒に頑張りましょう。